どうものりごとです。本日12月11日、今日は何の日、ああなるほどね、12月11日胃にいいということで、1211ということで胃腸の日なんですけれども、本日、この部屋に引っ越してきてからずっと変えようと思っていたこれオフィスチェア、デスクチェアを、新しくね、高級オフィスチェアを契約してきましたので、それを取りに行きたいなと思います。某中古オフィス家具が大量に揃うオフィスバスタで中古の状態のいいのがあったのでね、申し込んできたので、今から取りに行きたいなと思います。長年使ってきた伊藤木のスーピナチェアがだいぶガタも来ておりますので、新しく買い替えですということで行ってきます。長かったな、結構。行ってきます。ということで出発します。多分この車に乗ると思うんだけど、大丈夫だろうね。音楽は私ゴットンのリーの新曲、ポー何だったかな、まあいいや、多分ここになんか出てると思いますが、の曲に乗せて出発したいと思います。行ってきます。このデスクチェアもこの今年の在宅ワークが増えてから、いろんな環境が変わってね、在宅ワークの人が増えてからというもの、なんか見てるとだいぶ相場が上がってるみたいですけれども、とはいえやっぱり新品で買うよりはだいぶお値打ちに購入できるので、僕もいろいろ悩んだ結果、新品で色だったりも自分の好きなものにしようかなと思いましたけれども、中古で状態がいいのがあったので、それをね購入ということです。よっしゃ、到着。ということで無事乗りましたので、帰って設置の前で帰っておきたいと思います。なんか並べてみると見た目的にあんまり変わり映えしないな同じ黒だからな、やっぱサイズ感もちょっとこっちのが前使ってたのが大きいのかな。大きい違いは座面がクッションかメッシュか、フレームもブラック。ということで、中古で岡村のコンテッサセコンダを購入いたしました。新品だと定価で20万弱、19万いくらとかするんですけれども、まあ、もうちょっと安く買えるかと思うんですが、中古で今回買ったのが8万円、2017年製でアジャストアーム付きで、ヘッドレスト、ランバーサポートはなし。ここ最近いろんなサイトを見て調べたり、実際に試座をしてみたり、それこそアーロンチェアだとか、すごい最後まで迷ったのがスチルケースのリープチェアもすごく座り心地が良くて迷ったんですが、あとは同じ岡村のバロンだとかとも迷ったんですが、座り心地は個人的にはいろいろと座った中でリープチェアとこのコンテッサのどっちかかなと思ってたんですが、見た目的に
ビープチェアはかなりオフィスチェア感が強かったのと、中古ではあまり玉数が少ないというところで、ちょうど巡り合わせというかね、いい中古があったので、まあ、今回コンテスタにしたという感じなんですが、あ、そうそうそう、コンテスタは、座面がメッシュとクッション両方選べて、これもね非常に迷ったんですが、見た目的にはクッションよりももちろんメッシュの方がスッキリとしているんですが、座り心地というかいろいろな使い勝手考えるとクッションも捨てがたいなとか迷ったんですが、まあ、結果的にはメッシュにしたんですが、座り心地も良くて、今この動画ここの場面まで早速この椅子に座って編集をしてみたんですが、これからこの部屋でのオフィスワーク、動画編集だったりオフィスワークは新しいねコンテスタセコンダを使ってやりたいなと。寝具と椅子はいいのを使えとねいう教えがどこで聞いたのかは知りませんがあるので、できる限りね結構長い間ずっと作業しているので、一日中下手したら座ってるものなので、快適な椅子に越したことはないなと、今年中に買い替えられてよかったなと思います。またまだ初日なので、実際にその試座をした感じと使ってね何ヶ月も使ってきた時とももうまた感想も違うのかもしれませんけれども、今のところ非常に良好な座り心地というか、バリバリ作業をするためのなんか椅子っていう感じがして、今のところ感触は非常に良好です。またもうちょっとじっくりと使ってみて感想だったりはどっかのタイミングでねご紹介できればいいなと思います。ということで今回は岡村のコンテッサセコンダを導入したぞという動画でございました。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。さようなら。